こんにちは、キャピアテレビの母ちゃんです。いつもお世話になっております。ありがとうございます。はい、今日もちょっと喋りたいことがいっぱいあるのでラジオ形式でいきたいと思います。はい、まずピーちゃんなんですけども、7月の下旬でなんと6歳になりました。ピーちゃんおめでとうございます。ここまで、何もなく大きな病気や怪我もなく健康でやってきたんですけれども、6歳になるちょっと前ぐらいからですね、ちょっと異変が現れたので今こんな感じですというお話をしたいと思います。はい、まずピーちゃんのくちばしを見てほしいんですけれども、はい、おかしいで分かりますでしょうか。下のくちばしが右側に、で上のくちばしは左側に長く伸びてきてしまっているんですね。で病院に行ってきましたので、そのお話をしたいと思います。まず今回私が行った病院は4軒目なんですね。っていうのもね、うちの近くに、素晴らしい小鳥の病院がなくてですね、どうしても納得いかなくて、はい、もうねネットで探しまくって行ってきました。4軒目、そこの病院ではですね、一番最初にやっぱり言われたんですけど、うちは血液検査はできませんってはっきり言われました。あのリスクがあるので。なので、何をしたかっていうと、レントゲン検査と、あと、まあ、触ってっていう感じですかね。レントゲンなんですけれども、ピーちゃんの叫び声がですね、ギャーギャーギャーって、院内に響き渡るぐらい、すごい聞こえて、私、もうね、心配で心配で、まあ大丈夫なのかなと思いながら、あれだったんですけれどもね、はい。私小鳥さんがレントゲン撮ってもらうっていうの初めてだったので、ちょっととにかくドキドキでした。でとりあえずですね、そのレントゲン撮ってもらったのを見たんですけれども、心臓があって肝臓があって、それがひょうたん型になってたんですね。で、形を見ても何の問題もなく、どこも悪くないって言うんですよ。そうなんだって、どこも悪くなくてくちばしってこの伸びてしまうのかなと思って、で、いろいろ調べると理由がいくつかあって、くちばしが伸びる原因が、で、肝臓疾患、あと潰瘍というダニですね。でこれは まず見た目からしてなかったんで、これはもうないじゃないですか。でかじるおもちゃがなかったりとかして、くちばしを削れない場合っていうのも、これも今までと、止まり木とかを変えてないので、あの獣医師さんが推進している止まり木をつけてるんで、これもないなって、ちょっと思ってしまって、で元々この噛み合わせの悪さなんですけれども、ピーちゃんはぴったり、もう本当にいつもツヤツヤで綺麗なくちばしだったんで、噛み合わせが悪いってこともないなと思い、あと次はちょっとこれ当てはまるのかなと思ったのが栄養障害だったんですね。で病院の先生はどこも悪くないから、栄養をね、いろいろまんべんなくとって、今まで通り過ごし、で、くちばしが伸びたらもうカットしていくっていう風にするしかないですかね、みたいな感じだったんですよ。すいません、小鳥さん、今めちゃくちゃ元気な時間帯で、朝8時なんですよ。もうめちゃくちゃ賑やかで、ちょっとうるさくてすいません。一応テロップ入れてるんで、それと、ね、判断してもらってすいません、本当に。で、病院の先生は、とにかくどこも悪くないから、って、今まで通り過ごしてっていう感じだったんですけど、うちが今あげてるご飯は、シードにミネビタンをまぶしたものですね。その上に、スプリームの ナチュラルをこう振りかけて、あとはカキ殻ですね、プラスリーっていうのをあげています。でピーちゃんはペレットも、多少食べてくれてて、うんちがですね、あの色なんですよ。もうまさにスプリームのナチュラルのあの色が出てるので、間違いなく食べてますし、あと小松菜もあげてるので、で、なんだろうって、私どうしても納得いかなくて、もう病院の先生にね、ありとあらゆる、もうこれがダメだったら、これが違かったらこっちの原因が挙げられるっていうのを全部挙げてほしかったから、帰らなかったんですよ、なかなか。すっごく嫌な感じですよね。もうね、いやー、ちょっとどこが悪いのか知りたくって来たので、何個か挙げてもらえませんかね、ちょっと思い当たらないことばっかりねって言ったら、先生もね、最後の最後困ったのかね、下顎をぶつけたってことはないですかって言うんですよ。下顎ぶつけてずれちゃってるって言うんですね、先生が。って、いや、そんなことなかったですねって。私もほとんど家にいて、もうピーちゃん見てるから、そんな下顎が衝撃でずれたら痛いので、
騒ぎますよね。そんなこともなかったんで、あとちゃんとねその後家帰ってきてからねこう調べて見てみたんですけど、はい、これで写真撮ってですね、やっぱりこう左右対称になってるかなって比較した時に目の錯覚で確かに下顎が左側にずれてるような、向かってですね左にずれてるようなこう感覚があるんですけども、下の顎と上からこう伸びてきてるあれ線まっすぐですよね。どう見てもやっぱりずれてないんですよちょっとね申し訳ないんですけど、で普段はここの部分がない状態だったのでここが伸びてる状態で、これカットするとですねすごく柔らかくて簡単に取れてしまうんですけど、だから何が原因でここを伸びてるのかほんと知りたくてですね、で結局のところ先生はやっぱりもう伸びたらカットしていくしかないのでということで病院でカットしてもらったら血が出ちゃってですね、もうほんとねかなり心配なんですけども、で、今後ですね、まあ、自分でちょこちょこやっていかなくてはいけないので、はい、一応ですねもう自分でやってます。これは病院でカットしてもらった後1ヶ月経った時の状況なんですけど、もうすでにこう下のくちばしがですねこんなに伸びてしまっていて、これはもうねずっとお付き合いしていかなきゃいけないのかなっていう印象です。でくちばしが伸びたから、まあ、多分ねギョリギョリ今までこうよくピーちゃんギョリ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 上と下のくちばしを合わせて削ってたんですけど、それがねちょっと今はできないみたいなので、まあ、今後私がですねこうやって、1ヶ月に1回切っていくしかないのかなっていう感じです。はい、まあね、これかなり緊張しました。上のくちばしはいいんですよ、飛び出てるので。下のくちばしがですねベロ下があるので、これはね非常に、苦労してやりました。ちょっとね補定がうまくできてないんですけど、多分くちばしの横をもう押さえつけて、指で挟んでもう完全に動かなくしてくちばしを広げた状態でやった方が良かったですね。ちょっとみんなの爪切りするとき、うちはなんですけど、ペットショップさんに聞いて、信頼関係を崩さないようにするにはハンカチで目を隠して、爪切りするといいですよって言われて、確かにね、ハンカチでやった方が良かったんですよね。で今回もっと持ってたんですけども、場所が場所なのでちょっとハンカチで目隠すっていうのもなかなかちょっと難しいのかなという感じだったんで、次回はですねもうピーちゃんには申し訳ないんですけど、ハンカチなし目隠しなしで、やった方がいいかなと今回ちょっとこの映像を見て思いました。はい、で切ってるこの道具なんですけども、獣医さんが私の大好きな金沢の獣医さんが YouTube でですねこれすごくいいですよって言ってたプラモデルをカットする細かいところまで切れるっていうものだったんで、説明欄に、どの商品か貼り付けておきます。はい、で結局病院では私、なかなか帰らなかったので肝臓じゃないですかねって私がもうしつこく言ってたんで、肝臓の薬出してもらいました。ウルソというお薬で、まあ、こういう効果があるみたいなんですけれども、副作用もなくって、これ飲んだからじゃあ何かこう体に悪い影響が出るかっていうものでもないので、心配でしたらこれあげてくださいということでいただいてきたんですけど、あげてるんですけどやっぱり効果がないので肝臓悪くないのかなという印象もあるんですよね。で年いくとやっぱりいろいろな症状が出てくると思うので、まあ、これも付き合っていかなきゃいけないのかなと思うんですけども、心配なのはこれで、ご飯が食べにくくなって、だんだんねこう飲み込むことができなくなったりとかそういうことがちょっと心配なので、そこは注意して見ていけたらなと思います。それからくちばしが伸びてから、ちょっと変わったことがありまして、ピーちゃんにペレットをすごく食べるようになったんですよ。シードだと食べにくいみたいで、ペレットだと食べやすいからかちょっとわからないんですけど、やたらとですね、そのペレットの減りが早くなりました。小鳥さんってちゃんと自分で考えて食べてるんだろうなっていうのはねすごく思うんですけれども、気になる治療費なんですけれども結構安めかなというイメージでした。はい、で、完全予約制とかそういうシステムではないので、行ったらすぐに見てくれて、で先生が何人かいらっしゃるような病院だったので非常に良かったかなと思います。
うちの近くの病院はなぜかですね、血液検査できないっていう病院ばかりで、あの小鳥の専門の病院でもですね、ちょっとこれからどうしようかなっていうのはちょっと考え物なんですけども、また何か変化がありましたら、はい、ここでお知らせしていきたいと思います。ピーちゃんが長生きしてくれるように、少しでもできることはやっていこうかなという感じです。ここまで見ていただきありがとうございました。